おはようございます。本日は2021年5月16日日曜日、アウェーサーサンプトン戦ですね。スタメンに選ばれてます。で、なんと今回がプレミアリーグ最終節ということで、前回勝てなかったら最終回と言ってしまったんでね、もしかしたら最終回になるかもしれませんが、ニューカッスルは12位、サーサンプトンは16位ですね。降格の可能性もまだあるのか、サウサンプトン。死ぬものぐらいで勝利にこだわってきそうですね。出ていきましょう。そうか、サウサンプトンもボーダーか。コインする？サウサンプトンのこれいいな。アウェーユニフォーム。まあいいや。ホームに行きましょう。セントメリーズスタジアムですね。敵出身はケビン・フレンドさん。キックオフ2時、曇り。曇りなら日陰は大丈夫そうですね。やっていきますか。待ちに待った試合がついにやってきました。いや、最後最後の曇りですね。解説は福西崇史さんでお届けします。楽しみな試合ですね。今日はよろしくお願いします。お願いします。本日の試合はサウサンプトン対ニューカッスルユナイテッドのカードです。また中国企業がソーサーのチーム対決ですね。ニューカッスル一時期一口順位だったよな。12位になってたな。最後は優秀の美を飾りたいですね。吉田麻也いるかな。まだ多分このデータだとサンプトリアに実況はしてないはずなので、言うとは思うんだけど、それっぽいの見当たりませんね。3番がいないぞ。3番が、このニューカッスルの上によく見たら柄入ってるんですね。そしてサンプトン、イングスとかいますね。吉田はサブにもいないのか。ホイビルト。ニューカッスルはこの感じ。どれだろうか。なるほど。武藤がめっちゃいないな。全員からめっちゃいってる。キックオフ。さあキックオフ。サウサンプトンがボールを動かします。いや、黒アウェーユニフォーム使う久しぶりな気がするな。ボールをキープできるか。はいはい。ピエール・エミール・ホイビルク。あ、ダメだ。いわゆる、いいカットです。一旦攻撃を防ぎます。はい、あれ、バイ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 。ライアン・バートランド、危険な位置です。緊張感が増してきます。はい、OK。 はい、今、おお。ピエール・エミール・ホイビルク。ホイビルク。ライアン・バートランド。バートランド、スクエアパスですか。このコースは読まれていたか。バートランド、行っちゃうよ。ほい、あ、パス出したんだ。これはどうなりますか。ピエール・エミール・ホイビルク。ホイビルク、これは残念。はい、ボールを手放してしまいました。はい、うわ、ちょっと、うわ、OK。 シュ強い。体をうまく使います。ボールを取った。気が抜けません。ニューカッスルのスローインです。よしよしよし。はい、OK。ボールをダッシュ、寄せが早い。はい、当たったか。ニューカッスルからのスローインでゲームが再開されます。さあどうしよう。ほら、うまくボールを奪った。やばい。ピエール・エミール・ホイビルク。はいはい、うわ、あ、今立って今、ああ、もう今立ってないから。ワードプラウズ。
さてサウサンプトンですが、今日はしっかりと勝利を挙げたい試合ですね。チャンスと思った瞬間のオフサイド、これは惜しい。オフサイドですね。よしよしよし、しきれるよ。うわスルーされた。はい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 、落としてアイザック・ヘイデン、はい、うわうまく繋いでいましたが、ここでボールを失いました。いい形でゴール前まで持ってきました。ジェームズ・ワード・プラウス、はい、はい、ただ失点だけは今のところ避けてるんで、引き分け、いや、ちょ待ちたいな。うま、いけるな、うま、いけ、シュート、うわ、そう、ゴールキーパーがうまく前に出ました。いけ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 、ヤン・ベドナレク、いけいけ、ピエール・エミール・ホイビル ク, ビルク、ライアン・バートランド、クロスを出せるか。でででで、美しいクロスだ。ボールはディフェンスがクリア。はい、はい、左、右、ああなんか、ホイビルク、コーナーキックです。コーナー、まだ前半25分だな。もう40分くらいだと思ったけど、まだまだですね。はい、シュートを打った。うわー、危ない、ませんでした。ボールに近づいてきましたね。危な、はい、で、いけ、ピエール・エミール・ホイビルク、いや、来た、シュート打ってきた。ディフェンスの選手がシュートブロック、外に出てスローインになります。ニューカッスル、うわさあさってきたな。さあどうだ、やばい、素晴らしいクロスだ。攻撃の手には渡りません。よしよし、はい、そっちじゃないんだけどな。ボールを取った。どこへ出すのでしょうか。このクロスは精度を欠きました、はい、ディフェンダーにカットされます。ニューカッスルからのスローインでゲームが再開されます。どうした、一緒に、はい、中盤でカットされました。サイドから攻撃でしょうか。はい、これはこれはクロスがよくありません。ディフェンダーがインターセプト。クロスじゃないんだけど。ピエール・エミール・ホイビルク、素晴らしい、入るか、はい、ディフェンスの見事なブロックです。よしよし、はい、このセントメリーズスタジアムのスタンドの名前は地名にちなんでいます。イッチェン川に近いスタンドがイッチェンスタンドです。わかりやすくていいですね。シュート、ディフェンスが体に当てています。前半の失点だけ避けてえな。やばい、マジで最近前半アディショナルタイムの失点だけはやりたい。フロリアン・ルジューニ、ボールはどちらにこぼれるか。ああ、これですね。前半終了で0対0、試合は動かないまま後半戦へと向かいます。福西さん、
前半は拮抗した試合になってますね。キリは勝ってんね。ポゼッションでもシュートの数でもほぼ互角のスタッツです。ここまで大きな違いが生まれていませんから、監督が動いてくるかもしれませんよ。ドイツキックオフなんだ全試合。よし、キックオフ。ニューカッスルのキックオフで後半開始です。さあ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 、どうしようかな。はい、ウェスレイ・フォード。はい、来た、シュート、シュート、シュートだ。ああ、惜しい、止めます。ゴール。いやー、でもいいよ、チャンス来てるよ。こっち、このキック、はい、来た。気は抜けない展開です。はい、合わせられるか。いけ。ああ、何すんの。先ほどのプレーをもう一度ご覧ください。マクシマ、このセーブは見事ですね。はい、ピエール・エミール・ホイビルク、ワード・プラウズ、ワード・プラウズ、パスをつないできましたが、はい、ここで奪われました。はい、あ、ジェームズ・ワード・プラウズ、ピエール・エミール・ホイビルク、怖い、やめて。シュートは入るか。難しいシュートでしたが、枠を外れます。選手を送り出します。2枚替え。はい、はい、うわ、パス出してたじゃん。パス出してたじゃん。相手に当たってしまいました。つまらないミスでボールを失いました。視野が広い。このボールを奪います。クリアするかと。ちゃんとついていませんね。マリオ・レミラー、弾かれた。反応は、いや、しなくて。ここはカウンター。アイザック・ヘイデン、はい、ボールを失った。で、アイザック。スローインでのリスタートとなります。ハイデン変える？ニューカッスルの選手に交代があります。ヤン・ベドナレク、マリオ・レミナ。やばい。やばい、通過していった。どうしたか。サイドから勝負に行くか。うわ、うわ、ダメだ。素晴らしいパス、バーに当たった。ボールは生きています。はい、ジャック・スティーブンス、はい、はい、体を当てて取る、奪った、はい、うわ、うわうわ、ダメだ。うわ、待って、待って、待って、いいタックルでした。ここはシュートチャンス。ジョシュ・シメズ、これはナイスセーブです。前の選手たちに勇気を与えるプレーでしたね。全部期待よ。はい、いい組み立てだったんですが、ボールを奪われましたね。来たんじゃない。うわあ、ボールを押し出します。スローイン、外に出てスローインになります。今変えられないかな。選手交代があるようです。変えられないね。ヘデリコ・ミナミスが打ち出すですが、交代出てきた。クロース、うわ、攻撃に移りたい。クロース上げたのに。スローインです。ヤニック・フェステルゴ、マリオ・レミナ。いや、あと20分か。1点が遠いな。パスを返します。点取った方が勝つよこれ。当たり前か。味方はいるか。1点が、このボールはキーパーがキャッチ。
決めそうですね。ワードプラズ、狙ってきたぞ。遠くから強引にシュートを打ちます。強引強引、これはバーの上でした。積極的に狙っていますね。遠目から狙いましたがシュートが浮きましたね。ニューカッスル選手交代です。今はフレッシュのか最終です。もしかしたらニューカッスルラストゲーム。マリオ・レミナ、キーパー、ゴールキーパーがボールを抑えた。1点欲しいな。勝ちて勝ちてよ。そっちじゃない、そっちじゃない。ジャック・スティーブンス、やば、やばね、これはチャンスだ。なんとかリードを奪おうとする気持ちは伝わってきますが、シュートが入りません。パスをつないできましたがここで奪われました。3人で、まあ、奪えないか。もったいない形でボールを渡してしまいました。こっちじゃない。タッチラインを割りました。スローインです。やばい、時間がない。セドリック・ソアレス、ジェームズ・ワード・プラウズ、残り5分となりました。5分、どちらも膠着状態を打開できずにいます。サイドへ展開します。タッチライン際にいいパスを出しましたが、はい、最後は相手ボールになりました。どうしよう。ミッドフィールドでボールを取りました。はい、ジャック・コルバック、はい、うわ、うわ、うわ、ワード・プラズ、お、ナイス、うわ、頑張れ、シュート、うわー、強い、体をうまく使います。ボールを取った。ここでインターセプト、はい、今のを通させなかったのは大きいですよ。危ないパスでした。あー、ワードプラス、うん、勝つのは俺たちだ。来た、よしよしよし、いいボールが出ました。どう止める、止めます。まだまだ、あー、うわー、最後決めきりたかった。中央の勢がない試合終了、引き分けとなりました。タイムアップです。これでレギュラーシーズンは終了です。いやー、いつも以上にチャンスはあった。これで終了ですか。そう思うとやはり寂しいですね。いつも以上にチャンスはあったんですよ、ですよ、ですよ。もう惜しいなぁ、ずっちいなぁみたいなちょっとけど、惜しいなぁ、ほんと。ここ最近の試合一番シュートも打ちてたと思うんですけど、いやぁ、レイナ 6.5、 あ、それそんなことないか、シュート4本か。 MVP は 7.9 のズブダブカさんですね。5点台が2人いるだけか、うちは。相手もセドリックとかが良かったですね。ガンも良かった。はい、いやー、サスランプトン降格しなかったのね、おめでとう。大会最終選手ラカゼット、大会ベストイレブン、エデルソン、ロバートソン、ラプルテ、アルデルバイデルト、アレクサンダー・アーノルド、マネ、デブライネ、エリクセン、ベルナルド・シルバ、ケイン、ロベルト・ヘルミーノ。ほぼスパーズか、リバプールか、シティじゃないか。ケインが優勝。優勝時に18号得点を。18号か、案外少ないな。
最初ゴールキーパーはエデルソン。ドゥブラヴカじゃないの？ドゥブラヴカじゃないの？はい、とりあえず順位はニューカッスル12位、優勝はマンチェスターシティ、チャンピオンズリーグはアーセナル、トッテナム、リバプール、でユナイテッドは EU ですね。で、8位にチェルシー、降格はワトフォード、クリスタルパラス、WBA、ウエストブロムウィッチ。ワトフォードとクリーパーで落ちてたか。はい、そんな感じです。じゃあトレーニングしてきます。今週のベストチームにはドゥブラヴカは選ばれてますね。でレスターがトッテナムを破り FA カップ優勝、おめでとうございます。大会最終選手はレスターのバーディー、おめでとうございます。トッテナムのオーディエが3ヶ月の時が大変ですね。トレーニングしてきます。ヨーロッパリーグはユナイテッドが優勝してる、おめでとうございます。ナポリを倒したのか、嬉しいね。でアトランタのイーチッチか、イーチッチがベストプレイヤー、ラスほどは2日のディアツ、パコアルカセオーの地方になってる。でバルセロナがチャンピオンズリーグ優勝、 おめでとうございます。バルセロナいろいろだったけど、スワレスがベストプレイヤーですね。スワレスもなぁ、アトレチコ散ったしな。トレーニングしてきます。日韓最終選手にケインが呼ばれてたけど、うちのニュースは何もないんで、誰かに狙われてるとかもないみたいですね。トレーニングしてきます。はい、ということで、プロ何年目だ、3年目のシーズンが、2年目か、2年目のシーズンが終わりました。馬としてはいまいちなシーズンでしたね、プレミアリーグ。年間最優秀選手はアーセナルのラクゼット、おめでとうございます。アルカセルがドートムント解析するそうです。今ビジャレアルだっけ。はい、というわけで、トレーニングしていきます。はい、というわけで、いやあ、もう見えないんだこの情報は。シーズン終了します。今シーズンのリーグ目標達成お疲れ様です。期待通りの活躍ですし、シーズン序盤に期待をかけた際に願いしたことは全て続けました。これだけの実績を上げていくのですから、今後一日間を見せてくれることを望んでいます。シーズン目標、あ、一応達成してるのはアシストはゼロなんだ。まあ、でも3個達成してるなら、まあ、いい方なんじゃないですか。6ゴールか、通算。2桁取ってないですけどな。すみます。いやー、ちょっと、どうしよう。今後考えます、ちょっと。ひとまずちょっと区切りということで、まあ、FIFA21 ももうすぐ出ますし、スイッチで出るのかわかんないですけど。もしかしたら私今のうまいボーターの移籍もあり得るかもしれませんね、ステップアップの。いやーちょっとできればヨーロッパのカップ戦挑みたいよね。お、エイバルと試合があるの？待って待って、親善試合、エイバルスポーティング CPリアルソシエダ、中途半端に強いチームを持ってきたな。スポーティング CP とかソシエダとかエーバーとか、エーバースペインでやるのかな。でプレミアリーグは8月からスタート、移籍期限は7月と8月。いやー、じゃあちょっと今シーズンのリーグ目標、新シーズンよくそ、当時、同フットボールクラブのトレーニングスタッフが新たに合わせ作成した目標があります。これからキャリアを重ねるには、これらの目標を繰り出すことが必要です。今シーズンに達成するこのコーナーの目標をよく確認してください。それでは、同フットボールクラブの皆さんにも、今シーズンでのご活用をお願いします。神すぎ！
通算9ゴール。あ、でも、前回冬に加入したもんね。はい、もうこれできるんじゃないですか、ドラム機を。てなわけで、トイレに行って進みます。あ、トイレに忘れた。まあ、いっか。はい、ってことで、下面に選ばれてますね。さあ、一応見とく、この順位も。グループ B、レガネス、ブラグ、ブレーメン。なんとも地味な、地味さあるけど、なんか、そこまで強豪チームいないんですね、どっちにも。はい。というわけで、一旦とりあえず区切りと言って、また、すぐに投稿するかもしれないですけど、とりあえず一旦区切らせていただきます。では、1年間ありがとうございました。まだ続くかもしれませんが、また、FIFA21 か、この FIFA20 の続きで、お会いしましょう。他の動画もぜひ見てください。よければチャンネル登録、高評価、コメントもお待ちしてます。では、うまい棒太郎をお願いありがとうございました。これからもよろしくお願いします。以上、デデン